お前らにむちゃむちゃかっこいい音楽を教えたるわ。教えたるわって。教えたんねん、教えたるから先輩が。ありがとうございます。これだ、ババーン。手書きなんですけども、エイウィッチのこんなジャケットのアルバムがあるんですけども、めちゃくちゃいいのよ。おもうめっちゃいい。女性のラッパーやねんけど、とにかくこう女性やのにパワフル、男顔負けのパワフルなラップ。お、うん、声とかってことですか。声も顔も、もう迫力ある。 MV とか PV でな、めちゃくちゃかっこいいね。あと可愛い。可愛い。顔が、あ、そう、大事やから、うん、こういうのも。いや大事ですけど、なんか浅いですよね。なんか何やねん浅い。いや、なんか浅ないよ。だって顔ってお音ですから、音で見せる人たちいや、そういうのもにじみ出るやん。え、これタイトルって何なんですか。これは8っていうんですか。ここ8とか8ちゃう。いや、なんでわかんないですか。いや、これパッてよ、お前じゃあ呼んでって言われて分かる。いや、まあ、いや、好き、いや、僕は分かんないですけど、好きなんだったら、確かに。怒っちゃダメだよ、怒っちゃダメだよ。いや、何笑ってんの。いや、いや、おすすめやが、もう聞いてほしいね。で、聞いてほしい人の態度じゃないからさ。いや、なんで聞いてくださいってやらなあかんの。いや、そう、いや、聞けよ。いや、こね、怖いよね。これは、エビフライですか。お前、芝生だ。なんでエビフライ、なんで女性のラッパーここにエビフライやんねん。なんやねんこのエビフライのやつ。羽や、天使の羽みたいなやつ。あ、衣衣散った。なんでなんで厨房で撮ってんねん裸で。お前バカにしてるやろ。お前やめなよ、やめな。てかこれでやめな、なんかふにゃふにゃやか、優しいもんやん、こんな。痛いから。いや、やめなよ。痛いから。痛いから。嬉しい。そんなんどうやまで。聞け。やっていいな。まあ、嫌ですけど。なんやそれ。ちょっと。これは違うだろ。それは違うだろ。なあ、それは違うだろ。ごめん。ごめん、押しな。聞いて押しだけ。ごめん、待った、ごめん、ほんまごめん、聞いて、ちょっと、何してます。いや、大丈夫、落ちてる。ああ、なんかシャーってなってもった。